常早就准备好。要快点容易不行。新快点。Come on. The thing is going. It's going. Wow. はい、皆さん、それではもう一度桟橋につきましょう。ここまでも少しお待ちください。そして皆様、接近の方、ご協力本当にありがとうございます。皆様、就航いたします。就航の方の照らします。Everyone, thank you for your help with the seating. I am starting up the audio guidance now. If you want to listen, plug earphones in and then turn the dial to 1 for English, 2 Chinese, or 3 Korean information. Again, plug in, turn to 1 for English, 2 Chinese, or 3 Korean information. 皆様、この分は私、ブランドが担当いたします。ニュージーランド生まれで、小樽に住んで10年ほど経ちます。ニュージーランドの周りで少し聞き取りにくいところがあるかもしれませんが、一生懸命説明いたします。では、まず、小樽について少し話をしたいと思います。小樽はよく歴史のある町と紹介されますが、150年ほど前、西を取るための小さな村が始まりだと言われています。昔、左側が砂浜の海岸で、その近くの海をたくさんの西が泳いでいました。海の方に手を入れると、西が手づかみで取れたそうです。西漁で経済の基盤を作った後、小樽は北海道開拓の拠点として鉄道と港とともに発展してきました。小樽まで石炭を運ぶために作られたホロ内鉄道は北海道で初めての鉄道だと言われています。その後、港の整備も進んで、そしてその遺憾として、この小樽運河が1923年に誕生しました。今より100年ほど前のことです。では、正面の橋、月見橋をくぐって、そして港、小樽港の中を少し通りたいと思います。皆様、右側前方橋の側面ですが、外が結構きれいに紅葉しています。よかったらご覧ください。それと、この辺りですが、見通しが良くないので、安全のために船の方の眺めに照らします。前の方から大きな音がします。照らします。小
Otaru Canal ですが、幅は4.4キロ。水深はふのすぐ近くで10メートルぐらい。港の一番深いところで20メートルぐらいです。また、小樽港は3つの防波堤、そして6つの埠頭からできています。私たちは今、2つの埠頭の間を通っています。左側前方の埠頭が色ない埠頭。右側前方の埠頭が第3埠頭と言います。それと正面大きな方ですが、小樽港を守っている防波堤の一つ、北防波堤も見えています。左側から右側まで直線上に伸びているくらいの舞台ですが、長さ1500メートルのコンクリートブロック製の防波堤で、今より110年以上前に完成しました。日本全国で一番古いコンクリート製の防波堤だと言われています。北防波堤は今も小樽港を日本海の荒波から守ってくれています。今度が左側前方色ない埠頭の方です。大きな白い船が3隻止まっています。海上保安庁の巡視船です。小樽港は海上保安庁の海上警備の橋の基地になっている場所でもあります。この3隻ですが、名前が滅びつ、知床、遺産です。3隻とも名前に北海道の地名が使われています。皆様、右側前方に白と黒の船、縦は丸という名前の船が止まっています。タグボートという種類の船で、大変力持ちの船です。小樽港に大きな貨物船や客船が来ますか？その中には大きすぎて小回りが上手にできない船もあります。なので、縦は丸は前と横についているタイヤで押したり、ロープで引っ張ったりして、大きな船をフートにする際、フートから離す際の手助けをします。前の方についている大きなタイヤは飛行機のタイヤ。横の方についている小さなタイヤはトラックのタイヤです。それとこの縦は丸の上の方3箇所に赤いノズルがついています。この3つのノズルから水、海水をたくさん出すことができます。船が火事になってしまったら、縦は丸が駆けつけて消火活動を行います。ちょうど縦は丸の係留ロープの張り具合などの確認をしているかと思います。では皆様、左側前方に見えている橋、朝日橋をくぐって、そして運河の方に戻ってきたいと思います。橋の方に 5.5 メートルと書かれていますが、水面から橋桁までの大体の距離です。
この背の高い橋の下は大きな船にとって運河の出入り口になっている場所です。この先がまた見通しの良くない場所です。橋の下から出たところでもう一度船の方の眺めに照らします。皆様、船の方の照らします。小樽運河ですが、先ほど話したように、100年ほど前に誕生しました。誕生した当時の運河ですが、長さが1.3キロ、幅が40メートル、深さが2.4メートルでした。また、こちらから見て、左側の運河が南運河、右側の運河が北運河と呼ばれています。これから右側の北運河に入ってきます。北運河に止まっている船ですが、ほとんどは釣り、ダイビング、クルージングなどに使われている船です。海岸沿いの景色がきれいな場所へのクルージングツアーや釣りのツアーなどに使われている船も結構あります。右側の大きな建物、大きな工場ですが、北海製缶株式会社の小樽工場と言います。95年ほど前から魚の缶詰用の缶、空き缶を作っている工場ですが、今こちらで様々な製品の缶を作っているそうです。皆様、この先で風少し強まりそうなので帽子など気をつけてください。そして右側全方工場の壁ですが、会社名とこの北海製缶の4つ葉のクローバーのようなロゴマークがあります。ロゴマークはこちらで作られた缶ほとんどに小さく書いてあるそうです。大雨来了。次、缶詰などを買う際、そのマークがないか皆様ぜひ探してみてください。左側ですが、きれいな石造りの建物、古い建物が見えてきました。昔、渋沢倉庫という名前の建物でしたが、有名な起業家だった渋沢栄一、新しい1万円札に絵が載っている渋沢栄一が建てた倉庫です。昔、この建物に運河で運ばれた荷物が収納されていましたが、今両側の小さい部分がどちらもカフェで、真ん中の大きい部分が音楽のライブハウスになっています。では、北浜橋、運河の橋の中で一番古い橋をくぐります。
皆様、右側前方、石垣の上の方に、大きなグレーの鳥が止まっています。アオサギです。アオサギは運河に住んでいるチカ、ボーラ、ウグイなどの海の小魚たちを食べに来ています。アオサギの他に海ウ、海猫などの鳥たちはよく運河に魚を食べに来ますし、たまにミサゴ、カワセミなどの結構珍しい鳥たちも魚を食べに来ます。次に、運河が昔どのように使われていたか話をしたいと思います。貨物船が小樽に着くと、運河の中に入ってくるのには大きすぎたので、港で怒りを下ろして、そのまま待機しました。それで運河の方から橋系という荷物を積むためだけの平べったい船をエンジン付きのボートで貨物船のところまで引っ張ってきました。人力で荷物を橋の方へと積み直して、もう一度ボートで橋を運河沿いの底のところまで引っ張っていて、そして最後に人力や場所で荷物を下ろしました。小樽運河は陸上の倉庫と港の方で待っていた貨物船をつなぐための水路でした。皆様、見ての通り、キート運河がこの先で終点となります。この後、U ターンして、そして南運河の方に戻ってきたいと思います。それと、この後、左側、100キロほど奥の方に、きれいな西洋風の建物、大きな石造りの建物が見えてきます。旧日本郵船株式会社の小樽支店です。大きな船会社の小樽支店だった建物ですね。1906年に建てられてすぐ、日露戦争終戦後の日本とロシアのクラフトでの国境を決めるための国際会議の場所として使われたことがあるそうです。中の方が今、資料館になっています。内装は昔のままで大変豪華、大変きれいなので気になる方がいたら、ぜひ足を運んでみてください。そして皆様、左側の方から街並みとキート運河がきれいに見えています。この辺りからの景色もぜひ楽しんでください。運河の方ですが、周りに古い建物がいくつかあるのと、船もたくさん止まっているので、昔の運河の面影がかなり残っている景色でもあるかと思います。今度右側の方からこの先の景色が見えやすくなります。それと皆様、今度が右側前方奥の方です。高めの山で上の方に白い建物が立っている山があります。だいたい1時の方向に見えている山ですが、天狗山と言います。
建物のところまで車、またロープウェイで行くことができます。昼間ですと、あっちらから小樽の街並み、また小樽の周りのきれいな山と海を一望できます。夜ですと、あちらから北海道三大夜景の一つ、この樽の夜景が楽しめます。北海道三大夜景の残りの2つですが、札幌の夜景と函館の夜景です。冬の間、天狗山はスキー場としても使われています。島内で2番目ぐらいにコースが急なスキー場だと言われています。一番急なコースの最大斜度がなんと42度なので、上から見ているとほとんど絶壁に見えます。最大斜度40度のコース、また39度のコースもあるので、天狗山で上手に滑れたら、日本中のどのスキー場でも問題なく滑走できると言われています。では次に使われなくなった運河がどうなったか説明をしたいと思います。港の方に封筒ができると、運河の中に船が入ってこなくなりました。船が通れないので、運河の水が循環しなくなって、運河の中に道路が溜まってきました。運河がどんどん汚くなってきました。この問題を解決するため、また車が増えてきていたため、小樽市運河を全面的に埋め立てて、埋め立てをしたところに大きな道路を作ろうという計画を発表しました。しかし、それを聞いた小樽市民の一部が大変なことで、運河保存の会という反対運動を起こしました。市と市民の運河を埋める、埋めないの話し合い、もみ合いが10年以上続いて、当時の国会にも取り上げられるほど大きくなりました。そして一つの和解案でやっと解決しました。それは正面の南運河を半分埋め立てて、近くの道路を広くしようという案でした。そして工事をするから、それに合わせて右側の散策路と散策路沿いのメトロの街灯を整備するので、運河やその周辺の観光地にしようという案でもありました。皆様、こちらでもう一度この流れに濡らします。予定では最後の本です。濡らします。皆様、左側前方を泳いでいる人は大きめの茶色っぽい鳥ですが、大すぐろかもめの子供です。あと1、2年ほどしますと、羽が大人の白とグレーの羽に変わってきます。そして左側のコンクリート作りの建物ですが、北海青館株式会社の第3倉庫と言います。先ほどの観光場の
そこだった建物です。結構迫力のある建物ですか？こちらは実は仮面ライダー2号の撮影に使われたことがあるそうです。仮面ライダーの敵役、職たちが飛び出してきそうな雰囲気はありますね。それと、建物が結構古めかしく見えるかと思いますが、昔、当時の最新の設備が整っていました。その設備は建物の外側に今も残っています。まず左側、2階、3階の方を見ていただくと、螺旋状の滑り台と、ひらがなのくの字型の滑り台があります。どちらも下まで続いていましたが、上の階から木箱を見つめたカーの下まで滑り下ろすのに使われていました。それと左側前方に上の方へと直線上に伸びている機械、チェーンや歯車がついている機械もあります。エレベーターです。下の方で止まっていた橋の荷物を上の方へと運ぶのに使われていました。皆様、正面の橋、竜宮橋の下にゆっくりと入ってきます。竜宮橋は、運河の橋の中で一番橋桁の低い橋です。標高高めなので、皆様よかったら橋桁の方に手を伸ばしてみてください。手が届く方が今多いかと思います。皆様、右側前方散策路のところにレトロな街灯が並んでいます。運河の石垣のすぐ上にある街灯ですが、運河の象徴の一つでもあるガス灯です。運河の周りに63基もありますが、そのすべてはもちろん今も本物のガスで点灯します。結構温かいオレンジ色の明かりを出す街灯です。右側の奥の方にある背の高い丸い街灯は電気でつくものです。しかし、そちらも明かりが白ではなく、ガス灯と同じような色合いです。暗くなってくると、運河やその周辺がオレンジ色の明かりに包まれて、そしてそれだと高い夜景、綺麗でロマンチックな夜景になります。正面の中央橋、もっと奥の方にある浅草橋の方から運河の夜景が綺麗に見えます。皆様よかったら手をまた吹いてください。次の時間帯の2隻目の船です。では中央橋をくぐります。
左側の方に綺麗な古い建物が並んでいます。すべてが倉庫だった建物です。昔、こちらの建物に石炭、水、農産物などが収納されていました。石造り、コンクリート作り、レンガ作りなど、さまざまな材料、また建築法で建てられた倉庫があります。昔、運河の周りに倉庫会社がたくさんあったので、ライバルがたくさんいたので、倉庫の持ち主の方は、お客様がちゃんと来るように、いろいろと工夫して、建物を目立たせようとしていました。今ですと、この古い倉庫の枠がレストランや商業施設として再利用されています。建物は使われているので、皆様が入れるところがもちろんあります。中の方に入ることがもしあれば、壁、鉄扉、また建物を支えている木の柱、梁などがそのまま残っていることが多いです。見ていただくと、昔の雰囲気が大変伝わるかと思います。昔から残る部分を生かして、内装を大変おしゃれにしている店もあります。では、正面に見えている橋、浅草橋の少し手前で U ターンして、そして発着場の方に戻ってきたいと思います。浅草橋は運河の景色を楽しむのに、運河の写真を撮るのに人気のある場所です。テレビ、雑誌などに使われる運河の映像や写真は大体この橋から撮られています。橋からの景色がいいことは、この後、左側から見えてくる運河が綺麗ということです。皆様、船が回っている間、ぜひ運河の景色を楽しんでください。右側に座っている方、U ターンが終わったら、この先の景色がもっと見えやすくなります。皆様、今度右側からこの先の景色が見やすくなります。そして皆様、戻ってきながら、運河沿いの古い倉庫について、もう少し話をしたいと思います。最初が右側の大きなコンクリート作りの倉庫です。こちらも渋沢栄一が建てたものです。手前の部分にロバート焼きのレストランが入っていて、奥の部分に結婚式場が入っています。
結婚式場の方ですか？中の式を挙げたと左側、散策路のところで記念写真を撮る方が結構います。次が右側前方の石造りの倉庫です。よかったらまず外壁の石のブロックをご覧ください。ブロックの表面に斜めの溝がたくさんあります。雪を好きなくするための昔の職人たちのちょっとした技そうです。この建物の手前の部分にハンバーグレストランのびっくりドンキーが入っています。びっくりドンキーは全国チェーンですが、1号店はタルの隣の市、札幌にあります。北海道ブランドの全国チェーンです。同じ建物の奥の部分に小樽ビールのビーホールが入っています。中の方が本場ドイツの製法で発泡熟成された小樽の地ビールを飲みながらドイツ料理が楽しめる店になっています。皆様、中の方でビールを少し作っているので工場見学もできます。見ての通り、この古い倉庫が今、さまざまなレストランや商業施設として活躍しています。皆様、もう少しで着くので案内の方を終了とさせていただきます。聞いていただき本当にありがとうございました。そして皆様、ぜひ最後まで景色の方を楽しんでください。では、船尾桟橋に着きます。ありがとうございます。ありがとうございます。皆様、着岸します。右側に座っている方、手を外の方に出すないようにお願いいたします。また、皆様、案内があるまで座ったままでお待ちください。最後にライフジャケットですが、船の上で外さないでください。桟橋の階段の上り切ったところで外して、上にいるスタッフに渡してください。